ミュージックチャンネルミュージャン、はい、はい、はい、始まりました。ミュージックチャンネルミュージャン、司会のタクミックスです。新年度、なんでそれだけ言ったの、なんでそれだけ言ったの今。ちょっと喋らせて。なんで、あのこの番組はエンターテインメントに関わるゲストを迎えてお送りするトーク番組となっております。はい、ミュージャンといえばもうおなじみタリタキのお二人です。はい、こんにちは、よろしくお願いします。はい、はい、どうした、どうした、今日なんか今日ね、なんかニヤニヤしてた、ずっと。まあ、最近はどうですか、仕事にプライベート。やばやばやば、新年度始まってね、五月病とかなったりしないんですか。五月病どうですか。なってます。なってるのか。ちょっと、はい、なんですか、そんなことより、そんなことより聞いといて。もうね、今日はね、お二人なんかメイクが全部気合入ってんじゃないですか。そんなことないですめちゃめちゃ動揺してんじゃん。そんなことないめちゃめちゃ動揺して、なんかあるな、これは。というのもですね、今日はね、そんなゲスト、はい、スタンバイしてるんですよ。お、入っていただきましょう。メンズアイドルユニットジャケットギスの皆さんです。よろしくお願いします。スタジオにね、ヤングなイケメン来ちゃいましたよ。いや、もうありがとうございます。いや、もうありがとうございます。いつもよりめちゃめちゃ楽しそう。ああ、もういつも女しか来なかったから。いいでしょ、女性の方も。やっと男が来た。やめてください、意味合い変わってくるから。はい、ではですね、本日はこのメンバーでお送りいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、改めまして、本日のゲスト、ジャケットギスさんです。はい、ジャケットキスのピンク色クッキングアイドルケイタです。よろしくお願いします。はい、ジャケットキスの青色担当バスターこと翼です。天使の翼で笑顔をお届けします。プリウスよりもデーレンピートヨタ出身にオッチです。よろしくお願いします。違うもん、違うもん。本人みたいな雰囲気出ちゃった今。違う何色担当だった。赤色です。赤色。今日ちょっとね、歯医者で、歯医者でちょっとお休みなんですけど。歯医者のお休み、ね、いいね、福利厚生がしっかりした。いい事務所でございます。いい事務所だ。ここからはですね、私が進行させていただきます。はい、はい、私、あ、じゃあ見てきたので知ってると思います。教えてナナコー。甘いのよ今なんとなくだったでしょ。でここからですね、私が7つの質問をしてきますので、はい、ミューちゃんボードにお書きくださいませ。ミューちゃんボード、あ、ちょっと待って、ミューちゃんボードわかる。これちょっと今ミュー正解です。甘いのよ、激甘い。当たりだよ。当たりだよ。ミューちゃんボードって何ですか。それこれ、あの、これぶりっ子とかじゃなくて、バカな子じゃん。ただのアホな子だから、それ。わかりました。正解です。これでした。それでは1つ目の質問をね、していきたいと思います。はい、ジャケットキスとはどういうグループですか。お書きください。気になる。気になる。そうだね。だってみんなこれさ、ジャケットキスって読めた？読めない。読めなかったです。京タクミックさんに読み方を教えてもらいました。いや本当に。で、さっきツイッター見て、おお。ってなりました。でもこれ本当マジな話、イベントとかでも、うん、若いティーキスさんですとかって言われたりしない？あ、します。ほら、頑張ってるでしょ。すごいやります。ねえ、せーの、ドン。はい、じゃあバスターから読んでもらっていいかな。はい、若き力を愛知から世界へコンセプトで僕たち活動をしているので、愛知からどんどん発信していって、全国さらに世界に発信していきたいっていうのが若い力を。字が綺麗すぎて。綺麗。あの、いいね、やっぱ漢字も書けて。いや、漢字は書けるでしょ。恥ずかしい漢字、何やったからいいの。これ、これ漢字ですよね。これ漢字です。でこぼこのボコです。ボコボコっていうのも、あの、僕たちジャケットキス3人組なんですけど、だいたい普段の立ち位置が決まってまして、あ、なるほどね。こういて、ここにニワッチがいるんだよね。そうだね、そうだね。で、じゃあここニワッチが、あ、そうです、ニワッチがいて、だいたい率先して、はい、ジャケットキスですってステージやると、だいたいこの形なんです。ああ、なるほど。じゃあここが今、俺ね、ここね、ここニワッチ、ケータ、バッサです。おー、なるほど、なるほど。
よくあの囚われた宇宙人とさらってやるよね。ファンの方にもよく言われるんですよ。わあ、なるほどね。これジャケットキスっていうのはどういう意味か、これ意味的になんか。あ、これジャケットキスというあのグループ名はですね。最初僕とニワッチからの二人組から始まったグループなんですけど、まあとあるカラオケのとある一室にて、ジャケットキスというこう、もうそれこそこんな感じにこうやって書かれてて、僕が発案しました。で、ニワッチにこう話したわけです。若い力を愛知から世界へ。若い ET ってあの未確認生物。で、まあ、得体の知れないものというか、アイドルってなんかそういうものでありたいなって僕が思って、で、若い ET、あと KISS、みんなとつながるっていう意味をそのキスという感じに、感じじゃねえや、あの、もう接するみたいなね。すごいいい。ね、本当にじゃあこれですよ。男性アイドルさんって。私初めて見たんですけど、はい、アイドルになったきっかけとかって何ですか？お聞き、あの、お書きください。お書きください。めちゃくちゃ気になる。いや本当に私も初めて喋る、いや男性アイドルのそのなろう、ジャニーズに入ろうとか。あ、分かった。はい、名古屋だから、はい、あの大須の商店街歩いてたら、はい、ゆうアイドルになりなよって。うわっせーの、ドンじゃんじゃん。はい、もともと自分がアイドルさんのことが応援をしてて大好きすぎてっていうのがあって、あの経由としては、はい、その自分がそのアイドルさんを応援していくにつれて、その男性アイドルさんも女性アイドルさんも僕応援をしてたんですけど、どっちも、はい、今で名古屋でいうアイドルさんっていっぱいいて、その中でもいろんなグループに応援してたんですけど、はい、その中でいろいろ幸せを、僕なんかその CD を買って握手をしてお話をして、はい、で幸せをいっぱい分けてもらったなと思って、2年間3年間、はい、でも中学生からオタクと呼ばれるものだったので、アイドルものだったので、はい、なので結構4年5年結構長いんですけど、もうそんだけ幸せもらったから僕が届けなきゃと思ったきっかけで使命感、オーディション、あ、じゃあオーディションなんだ。オーディション来ます。あ、来た瞬間もういいと思って。おお。それいいと思ったポイントだ。あ、来た。かっこよかった。顔がかっこよかった。スケートさん。はい。僕はですね、テレビを見ていて悔しかった。どういうことですかこれは。まあテレビとかそれこそ雑誌だったりラジオ、インターネット、いろんなところで今、はい、あの露出の機会があると思うんですけど。うん、例えば自分と同じ年齢の人、それより下の人、あの男性も女性も限らず、あの本当にたくさんの方がやっぱり活躍をされている中で、あの自分はなんで普通なんだろうと思って、で自分にできることは何だろうって考えた時に、あのアイドルの募集の応募を、僕もオーディションで、あ、そうなんですか。ジャケットキスができる前に、僕とニワッチは別のグループで活動をしてたんですけど、でオーディションを受けて、そこで審査員でいたのがニワッチです。あ、じゃあ審査されて審査されてみたいな。ニワッチ最強やね。なんで虫歯なの。今日俺ライブ聞いたんだけど。もうね、あの生で見たらびっくりだ。わ、びっくり。びっくり、ほんとに。いいなぁ。喋ってる声と結構違いますよね。そう、全然違う。そうなんですか。これ見たらね、はい、惚れちゃうよ、これ。うわぁ交換したい。プライベートでの趣味はなんですか、お書きください。ね、男性ね、めちゃめちゃどうだろう。どうなんですかね。でもほら、体鍛えるとかさ、スポーツとか。確かに、確かに。いいじゃない、それとかしてそう。せーの、ドン。はい、じゃあガスさんが、はい、はい、ザ・オタクです。オタク、プライベートオタク。そうですよね、好きって言ってますもんね。オタクです、完全に。え、誰のオタクなんですか。僕は一番好きなのはトリプル A さんなんです。おお、いそう、メンバーに。いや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 い
ったきっかけとかも、うん、トリプル A さんが始まりで、そこからダンスと歌が好きになって、でダンスと歌をたくさん聴いていくにつれて、そのエイベックスさんの系列だったりとか、うん、そのいろんなグループを見ていくにつれて、さらにオタクっていう、はい、僕はお料理です。クッキングアイドルだよ。クッキングアイドルって言ってる通り、うん、あの本当にプライベートでもすごいお料理するんですけど、はい、あのちょっとお高いスーパーとか行くのがすごい楽しみで、成城石とか行きますか。行くんですか。好きです。あれも行くよね。あれどうかカルディ、カルディ、カルディ、カルディ輸入食品のお店とか、はいはいはい、あれコーヒーなんだなって。あーすぐ、ちっちゃいカップでね、はい、で、まあ、いろいろ食材にもこだわったり、うん、でもあとは、まあ、安いスーパーで安い食材でどれだけ美味しくできるかとか、うん、そういうのも大好きで、あの本当に、うん、ジャンルは問わないんですけど、はい、一番得意なのはだし巻き卵。うわーいい、食べたい、食べたい。で最近はなんか僕最近一人暮らしを始めたんですけど、はい、やっぱり野菜不足とか、うん、今野菜を、価格が高騰してて、なかなか自分では買わないなと思って、はい、で野菜を買う機会を作ろうってことで、最近ぬか漬けを、うわー、ほんまおばあちゃんじゃん。すごい。でもめっちゃ美味しいんですよ。めっちゃ美味しい。レッスンの時とかに釘とか入れる？あ、入れます、入れます。そうか、釘入れると、あの、変わるんで、ナスとかがすごい色よく仕上がるので。人参も美味しかったよ。人参が、これも美味しい。すごい、仲良し。やばい。え、じゃあ、ファンの人これ見たら、どうぞ野菜の差し入れを。じゃあ、こっからはもう、さらなるね、ツッコの質問に参りましょう。いいの？好きな女性のタイプを教えてください。うわ、これはちょっとみんな聞きたいんじゃないの？ちょっと、ドキドキしちゃいますよね。本当に。だってね、料理できるから。そうね、料理できる人とも限らない。だから料理を美味しく食べてくれる。あ、そっち食べる側の意見とかさ、あとオタク友達が一緒に現場行ける人とか。ああ、確かに。どんな話だ。かわいい耳打ちしてる。ダメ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 。おじいちゃんはあんの？おじいちゃんね、おじいちゃんね、たぶんグリコール。お願い、おじいちゃん、行きましょう。せーの、なんで？ほい、じゃあ、はい、自分を理解してくれる人です。ほう、その人は？お姫様。お姫様。お姫様です。お姫様。そう。ほう、なんて言えばいいんだろう、あの、僕をで結構、なんかわがままなところがあって、はいはい、でそれをなんか受け入れてくれる人がいいです、僕は。で今のファンの方も、あの、僕を受け入れてくれて東京まで足を運んでくださったり。あ、すごい。そう、こんな僕を受け入れてくれる人が大好きです。あー、いい、いい。例えば背が大きい小さいとか関係ある？全然ないです。全然ない。全然関係ない。自分を理解してくれる人が少ないような気がして。え、もう顔とかは関係ない？顔とかあんまり気にしたことない。え、じゃあ髪型だけでも教えてください。髪型はショートかロングか。ショートかロングか、うん、でもどっちも好きで、でも似合ってれば俺、僕は好きなんですよ、うん、なんで、でもどっちかって言われればショート目、うわ、でも肩につくくらい。明日ね、名古屋中の美容室の予約が埋まりましたよ。でも黒髪、黒髪とか。黒髪、黒髪。く、真反対にいるじゃん。私、いるんですよ、一人、該当する人が。はここに。ちょうど、肩のところに。え、まさかの。ね、近い近いやつ。でもお姫様じゃない。あー、あー、お殿様やから。姫じゃなかった。ケイタさん。はい。はい、僕は美味しいが言える人。やっぱ食べる人や。おー、これ別に、なんか今ライブの話でとか、こう、ペンライト持ちながら美味しいとかじゃないですか。じゃなくて、やっぱり、こう、なんだろう、お付き合いすると、一緒にご飯を食べる機会って多いと思うんです。例えばその後結婚したら、それこそ旦那さん、奥さんって、ずっと一緒に食卓を囲む人だと思うんですけど、やっぱりその中で、作ってくれた人とか、その食材とかに感謝して、やっぱ美味しいの一言、これを言うか言わないかですごく違うと思って。全然違うと思います。だから、僕は一つ訴えたいのは、世の中の、ご主人様たち、はい、奥さんにちゃんと美味しいって言ってますか？
ね、あの水曜日のさ、なんか昼なんですね、コーナー持ってる気持ちで、そうだよね、で、ありますよね、それ奥様みたいな、奥様みたいなね、コーナーありますよね。毎日献立を考えたり、うん、例えばお弁当を作ってもらってる人だと思うんですけど、そうだ、うんうん、そうだ、すごくあの難しいし、手間もかかる仕事だと思うから、うんうんうん、それに対してありがとうよりもまずは美味しいって一言で言ってあげてほしいな。僕もそんなあの奥さんと巡り会いたいなと思って。うわーいい、言うよすぐに。美味しい美味しい言うよ。でもケンタの料理は外れないから。いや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 、みんな美味しいって言うと思う。僕はあのレッスンの時とかにたまにあのお弁当作ってて、で自分の分だけとかも持ってくるんですけど、ちょっとちょうだいって言ってもらいます。大体半分になるんですよ、晩ご飯。はぁ、私この二人の関係性をね、365日追いかけたいと思う。それがそうか。いい関係、いや間にニワッチ挟んで、ニワッチ挟んで、ニワッチ追いかけてもらって大したと思います。いつもどんな言い方でお弁当ちょうだいっていうのかだけちょっとすいません、再現だけ。あ、こういうとこうやって食べてて、あ、なんか食べようかな。あ、今日置いてあるんです、ここに。うん、ごめん、ちゃんと。え、なぜ出た。ご飯買ってこんかったの。買ってない。明日は買ってきてる。ありがとう。あー、いい。リアルですよね。かわいい。いい。そうだよ、みたい。本日はあの、みゆちゃん、出演してみていかがでしたか。ね、なんかすごい、なんか疑いにね、なんか聞けないこともいろいろ聞けたから、なんか普段こういうこと話すのってあんまりない、恥ずかしいので照れくさいですよね。だからすごい僕たちにとってもいい機会でしたし、あの何よりファンの皆さん、そして全国の皆さんにお届けできることを嬉しく思います。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。なんかあの今後のスケジュールとか告知とかもしあれば、なんか曲が出ますよとか、なんかありますか。CD ですね。おおお、4月に CD が発売しまーす。え、タイトルは、兄弟曲言いますよ。夢空です。夢空、あの YouTube に載ってた。そうです。おあれもですね、なんか初見殺しというか、あの漢字で夢に思うに空って書くんですよ。読めなかった。絶対読めないんですよ、うん、なんでジャッキーキスと一緒で初見殺しの曲タイトルになってますけど、これちなみにあのマサさんが考えてくれた。そうなんです。僕考えて、なんか投票であの1番になって、うん、それで夢空に、夢空が発売されるということで、どんな曲ですか。さっきもね、ムクさんにもあの言っていただいていたが、うん、僕らと共にあるって歌詞にあるように一緒にあの夢を追っていこうよみたいな、そんな曲になっています。うわー。じゃあ、タリタキさんの方、告知ありますか。あー、あの、私たちですね、はい、あの、オールナイトニッポンゼロのパーソナリティが、ちょっと二人ともカミカミだな。書いてるんか。あの、私たちですね、オールナイトニッポンゼロのパーソナリティを一回務め、誰だ今日ね。あの興奮で疲れちゃったのね。私たちですね、あのパスおかしいな、ごめんなさい、ごめんなさい、オールナイトゼロのパーソナリティになることが決まりました。オールナイト日本だ。あ、ちょっと泣き抜け、泣き抜け。私たちオールナイト日本ゼロのパーソナリティを一回やらせていただくことが決まりました。はい、ちょっとまだいつなるか全然わかんないんですけど、はい、2019年の3月までに一回一回やらせていただきますので、はい、でもそれも絶対決まってることなんで、はい、よかったらチェックしてみてください、はい、お願いします。はい、パーソナリティ大丈夫かな。いや、いや、あれだよね、ジャキスラジオあやってます。おー、ラジオも俺いつも起こしてもらってるから。え、本当に。あ、ありがとうございます。ラジオで聞いてる。ラジオで聞けるんですか。聞けないか。チューンインラジオそうです、そうです。愛知北 FM 放送から毎週月曜朝6時から1時間朝6時からそうです、ね、早いなので、学校の方とか月曜でいる方とか、あとお弁当作ってる主婦の方とか、そう、聞いてもらえると嬉しいです。すごくいろんなこと挑戦してるよね。そうね、なんかかっこいいセリフとかをを募集して、それを言ったりとか、朝起こしてほしいシチュエーションをなんか、おはようみたいなとか恥ずかしながらやってます。うわ、
最近だとね、あのラジオドラマとかも始まって、うん、すごい声のお仕事とかね、いい声やもん。なんかその歌手の人に言うのはちょっとあれですけど、あといろいろ障害抱えてるからね。すいません、足かせがすごくいい。でもあの週の初めを元気よくスタートさせる番組なので、うん、ぜひぜひ皆さん聞いてみてください。聞いてください。よろしくお願いします。お願いします。はい、ではお時間となりました。最後までお付き合いいただきありがとうございます。次回もぜひご視聴よろしくお願いします。では最後に皆さんいきますよ、いいですか、はい、わかりますか、はい、ミュージックチャンネル、ミュージャーではまた会いましょう。かわいかった。ずっと甘いんだよな。決めんな、決め顔すんな、あなたは。